ましょう。じゃあ行きましょう。持ち上げます。行きますよ。はい。よいしょ。じゃんということで。乗り心地いかがですか。あ、快適です。はい。はい。行きますよ。はい。抽選なんですか。抽選ですね。コールドビールですよ。ああ、ちょっと濃いめのやつです。濃いめのやつ。まあ、コールドビール飲みながら人力車とか結構最高だった。実際そういう方結構いますよ。へえ。スターバックス、ね、これ意外と広いです。奥の家まで広がってるんですよ。おしゃれな感じで。おしゃれです。はい、ね、ついこの間ですけど、スターバックスの本社がですね、はい、公式で特集組んでおりまして、はい、世界で見るべき20のスターバックスというのに選ばれました。はい、あ、そうなんですか。へえ。日本ですと東京と川越の2つだけですね。あ、そうなんですか。あとアメリカとかイギリスとか。はい、南米でしたらアルゼンチンとか、本当にいろんな国 の、 その選ばれてるんですけど、その表紙を飾ったのが実はこのカーボンでしたっていうぐらい有名なんです。はあ、ここはやっぱよく聞かれますね、スタバどこなんて。はいはい、最近できたんですよね。え、最近できたんです。2、3年前。2、3年前ですか。はい。全然ないです。全然ないです。まあね、時の鐘の裏通りって言ってます。ああ。で、1年目、ここに行ったら、はいはい。で、その後、4点差でした。はい。松屋さん。ああ、そうですか。明治ガーデンさんです。今はですね、松屋ガーデンにして、フレンチレストランに行くと。なので、結婚式とか。はい。最近ね、新しかった。ああ、
本当ですね、新車。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。今降りる準備しますね。はい。